元小山川は、埼玉県北部を流れる一級河川である。源流は、小玉郡上里町信小原町場川石上橋付近である。流路は、本庄大地の北園に沿いながら、東へ流れ、本庄市街を貫通する。途中上水場、本庄ふるさとフラワーパーク、若泉運動公園、本庄市役所のそばを流化し、深谷市西立崎合流する。 用排水圏用の水路でもある。現在の元小山川はかつて小山川と呼ばれていた。水源は元来湧水であったが、現在は枯渇している。したがって河川水量は少なく、現在の主な水源は生活排水と個人場が分からぬ同水である。湧水枯渇の原因として、周辺の都市化により雨水の地下への浸透量が低下した可能性が指摘されている。 若泉公園内より流れる水路は旧、元子山川と呼ばれ、河川改修により早水路に付け替えられてハイカーとなった元子山川の流路跡である。また、かつて、法自道地区で北に分岐する流れがあり、小和瀬地区で備前居用水に合流していた。元子山川における BOD の水位かつては、地下水が湧いていたため武蔵富代の生息する良好な環境状態であった。 しかし、流域の都市化が進むにつれ、未処理の生活排水の流入による水質悪化、湧水の枯渇による水量低下、さらには生息魚種の減少といった課題を抱える河川になった。水質対策として1992年、水質を濁防止法に基づく生活排水対策重点地域に指定された。 加えて2002年度に第2気水環境改善緊急行動計画の対象河川に指定されたことで下水道の整備などの対策が進んでいる。清流ルネサンス事業の一環として2006年より元小山川の直上流に位置する五人場川から河川環境用水が導入されている。近隣住民による清掃活動なども十数年来盛んに行われている。 その結果、BOD などの水質が近年改善傾向にある。ありがとうございます。